錦くんとちかちゃんの結婚式か。何かできないかな。そうだ、みんなで動画作ろうっと。みんなー、はーい。それでは、どうぞ。夏が訪れる頃、錦は生まれたと聞きました。ニコニコ笑う姿は両親の宝物でした。賢く親しみやすく世界に通じる子になって、欲しいと願いを込めて健一とつけました。高校では金髪武器に友達を作りました。小さい頃からたくさんの友達に恵まれました。一生の友との出会いがあなたの青春を彩り、みんなでいつまでもいつまでもバカしたのを覚えてます。おめでとう、大好きな剣豪へ、心からの祝福とエールをこの歌に乗せて、錦の笑顔と幸せをみんな願うよ。この先もずっとおめでとう。今日の錦は世界で一番かっこよく輝いてるよ。みんなが見守る中、生まれたと聞きました。太陽のような笑顔で育つよう意味を込めました。三兄弟の末っ子で優しくて頑張り屋で、まっすぐな瞳は眩しく宮から愛されました。中学生の頃はソフトボール頑張りました。テニスに全力打ち込んだ高校は青春でした。聖火学校の時は大好きなスイーツを勉強し、大切なあなたの時間を僕らにくれてありがとう。おめでとう、大好きなちかちゃんへ、心からの感謝と愛をこの歌に込めて、あなたが選んだその道は素敵な未来へと続いているから、おめでとう。今日のちかちゃんは世界で一番綺麗で輝いてるよ。赤ペンから始まるストーリー、今では二人のヒストリー、全部全部かけがえのない宝物。二人から触れ出す幸せが周りのみんなをも笑顔にし、僕らはいつでも二人の背中を押すから、イエで大変なことも多いはず。でも二人力を合わせれば大丈夫、乗り越えられるよ。あなたが生まれてきてくれたことはこんなにも幸せだった。今日の晴れ姿を見れて本当に誇らしいよ。その日のことを昨日のように思い出すよ。心からのちかの笑顔が最高で宝物でした。たとえこの先歩む道の途中で転びそうになった時は、天君との明るい未来を心から願ってるよ。